線路を走る電車へと向けて熱心にシャッターを切るのは、鉄道撮影を趣味とする撮り鉄だ。そんな愛好者たちの行動は過熱気味のようだ。良い写真を撮ろうとするがあまり、危険を顧みずに身勝手な行動を繰り返す一部の鉄道ファンがトラブルは時折問題視されている。4月初旬には東京駅と千葉県にある銚子駅間を結ぶ銚子電気株式会社が公式 X、旧ツイッターに撮影マナーをなぜ守っていただけないのでしょうか、と投稿。鉄道が話す。銚子鉄道では線路周辺にある雑草の伐採や駅から現在地の距離を示すキロポストの抜き取りが多く、立ち入り禁止を伝える警告看板の位置移動などの迷惑行為も発生しており、警察に被害届を提出しているのです。とどまるところを知らない一部撮り鉄たちによる身勝手な行動。先日は、羽田空港と成田空港を走る北総鉄道の松飛台駅周辺で電車を撮影していた鉄道ファンが撮影したという写真が X 上で話題を呼んだ。投稿された写真は、ちょうどシャッターを切るタイミングで一人の乗客が窓から腕を出したため、せっかくの写真が台無しになったというもので、撮り鉄がカメラを向けているのを分かった上で、わざと車窓から腕を出し、撮影者を煽るかのような写真は、X1400 万回ビューと大きな関心を集めました。全道。投稿された写真は、北総鉄道が開催するイベント、北総春祭りに合わせた臨時列車で、春祭り仕様のヘッドマークを装着して走っていた車両。機械で線路上に登場する車両とあって、それを狙って線路脇でシャッターチャンスをものにしようとした撮り鉄も少なくなかったと思われる。車両から腕を出した人の真意はわかりません。しかしながら、そこが撮影スポットだと分かっていて邪魔をした可能性もゼロではない。X 上では写真が台無しになったとしても、それは撮影側の勝手な理屈であるという意見も寄せられつつ、電車の窓から手を出すのは危ないという声も多数上がっていた。仮に窓の外へ体を出すのが一瞬であっても、自分が思っているよりも電車の走るスピードは速く、大怪我につながりかねません。万が一、そんなことが起きれば他の乗も迷惑がかかる。実際、千葉駅と粟鴨川駅を結ぶ JR 外房線では18年に、車内が暑かったからを開け、窓枠に腰掛けるような姿勢で座っていた19歳の男性が走行中の列車から落ち、大怪我をするという大事故が起きています。同